出会いの場所はシドニーのあるジャズクラブです。というのは夫がジャズミュージシャンで、私は中学生の時から、音楽ではジャズが一番好きだったので、確かに言葉のハンデはあるし、言葉のハンデがない何か楽しみ、コミュニケーションといえば、一つ音楽ですよね。それでシドニーにもジャズクラブがあるというのを聞き出して、そこに聞きに行ってピアノを弾いていたのが夫だったと。でも実は私は中学生の頃から日本のジャズ雑誌で夫の名前を知ってたんです。で、あ、この人か。で、向こうも、え、あなたは自分の名前を20年も前から知ってたのかと。そういうことが起こりまして、で、お付き合いするようになって、そうですね、正直言って言葉の面ではとっても苦労しました。で、今でもやっぱり言葉の面では苦労してると思いますね。というのはやはりこちらに来た時、私正直言って40歳近かったんですよ。で、その英語の専門家でもないし、ミャンマーで英語で仕事をするのはミャンマー人の英語、日本人の英語、外国人の英語同士ですから、ある意味では結構スムーズにいくんですね。でもネイティブの英語スピーカーと英語で渡り合う、細かいところを話し合うというのはこんなに大変なものかってやはり思いましたね。でも私と夫の場合は共通の関心、アート一般芸術が好きで、ジャズが好きで、ジャズという音楽が好きで、やはり音楽という共通の関心、コミュニケーションがあったからでしょうね。だから私と夫は交際も深められたし、結婚した後もなんとか続いているんだと思います。夫はニュージーランドからジャズの仕事で若い時にここに来て、で、25年間はアメリカに住んでたんですけど、結局ニュージーランドではなくオーストラリアを本拠地にジャズの仕事をするようになって25年と。で、私も日本という外国からここに来て、外国人同士シドニーで会って結婚して、でもここで生活し、お互いの仕事をキャリアも生かせて、そういう意味では私たちオーストラリアという国にとっても感謝しています。私にとってはホームは今のオーストラリアのうち、夫と住んでいるうちが基本家族でありホームですね。で、私にとってはもう一つルーツっていう言葉を使いたいんですけど、ルーツは変わらないけど、ホームはその都度その都度変わっていくんじゃないかと私は思ってるんですね。ホームというのはやはりホッとできる、ホッとできて次の活動への、エネルギーを、エネルギーをまた供給してくれる、いい刺激を与えてくれるところだと思うんですけれども、そういうものが考える場所がホームで、それは人生の行き先、住む先で、私は変わっていくと、変わりうると思ってます。ただ私は日本から来た、日本文化で、日本の価値観で、日本語を母語として日本語で考えながら育ってきたというルーツは、これは私がどこへ行こうと、どこにホームを作ろうと変わらないなと、そう私は考えてます。今日はどうですか？そうですね、おかげさまで大勢の方にお越しいただいて嬉しいです。バンドのメンバー自身も楽しんでいるようなので、それが私には嬉しいですね。やっぱりバンドのメンバーが楽しくないと、聴衆もね、オーディエンスも楽しくなれませんから、今日はうまくいってると思います。